どうもこんにちは。今日はですね、こちらエプソンのエンデバーというスリム型のデスクトップですね。以前ジャンクという状況で購入して、まあちゃんと動くかなということで OS の復旧などをやりました。こちらの方がですね、 CPU が Core i5 の3570が乗っかってるという状況ですね。で、まあメモリが2ギガしか乗っかってませんでしたので、まあまあどうかなと思いながらやったら、まあ、結構パワーあったなということで、前回、まあ、前後でだいぶ前ですが動画の方作成させていただきました。で、今回はですね、こちらのエンデバーがかなり気に入っちゃったということもあって、ちょっとスペックアップしようかなと。ただそれだけの動画になります。まあ既製品というか、まあエプソンが作って売ってるっていう商品になるので、 CPU の乗せ替えなんかも簡単なんじゃないかなということで、今回ですね、じゃん、 Core i7 の3770、同世代の CPU、 これに乗せ替えてやろうという形で、さらにスペックアップっていうのをちょっと見ていきたいなというふうに思います。 CPU の感想っていうのはノートでやったことあるんですが、デスクトップでやったことないので、ちょっと今回試しにやってみようと思います。よろしくお願いします。はい、というのでね、うまく CPU クーラーを取り外すことに成功しました。事前にちょっとホームページなどで取り外し方見てたんですが、思いのほかスパッと抜けましたね。ちょっと次に取り付けるのがうまくいくかどうかですね。ちょっとグリースがべったりついてるので全部拭き取って、ちょっと乗せ替え、ちょっとやってみようかなと思います。はい、じゃあ CPU の方ですね、ちょっと外してみます。こちらのレバーを押して、こちらのカバーを取り外す。で、あとは CPU を取り外すだけですね。こうか、おっしゃ、あ、おっしゃ。というので、こちらの方が Core i5 の3570が乗っかっているということなので、っていうのでこれを乗せ替えたいと思います。そして、まさかのですね、ヤフオクで落札した3770、銀紙にチョコレートのように入っていました。すげえな。というので、まあ、とりあえずは、まあ、何でもいいやな。これ動かんかったらビビるぞっていう感じですけどね。というので、こちらを銀紙から、こんなシーン初めて見たぞ。というので、外し、やってみたいと思います。どっち向き？こちらにこの三角マークがあるので、この三角マークに合わせて、入れたいと思います。こうですね、怖いな。よっしゃ、この形で OK かなというふうに思います。あとは、どう、これでいいのか、こうか。よし、これで装着が完了でですね。あとはグリスを塗って、CPU クーラーを元に戻す。 CPU クーラーが元に戻せるかどうかがちょっと不安ですね。よし、やってみよう。はい、グリスがちょっと足らんかもしれません。いいか、前ちょっとたくさん使った記憶がありますからね。ちょっとできるだけ伸ばして使っておこうと思います。足らんかな。はい、というので大体組み終わったかなという状況なので、一回ちょっと起動してみようかなというふうに思います。ちょっと蓋だけつけて、起動してみます。じゃあ各種ケーブル、つなげましたので、起動の方をして確認をしたいと思います。やってみよう。起動だ、スイッチオン。はい、いけたな。うわ、
なんや、一度ですね、電源を入れ直したというか、まあ切れてた状態になりました。なんかあかんことしたんかな。ちょっと履いてみようと思います。どうなったのかな。はい、ということで無事に立ち上がりました。ちょっと思ってたよりも、一番最初に起動した時に落ちちゃう。なんでこんなこと起こったかよくわからないんですが、2回目ちゃんと電源が入って立ち上がったという状況です。ちょっとネットワークの設定が僕ちゃんとできてなかったみたいなので、もう一度やり直してます。こちらですね、きちっとインテルコア i7-3770CPU3.4GHz というふうになっています。でメモリの方は以前 2GB だったんですが、もう 2GB 付け足して 4GB という状況ですね。きちっとした形で認識してくれました。というので前回のコア i5 よりもどのぐらい性能アップしたのかなっていうところをちょっと見てみたいなと、ベンチマークちょっとかけてみようと思います。それではですね、早速ベンチマーク、シネベンチですね、シネベンチ R15、もう R20 出てるみたいですが、R15 でずっとやってるので、これで、数字見ていきたいなと思います。じゃあやってみるぞ。ダブルクリック。はい、Core i7 の 3770CPU ですね、4 Core 8 Thread 3.4GHz、きちっと認識してくれてます。じゃあ、早速やってみましょう。ランダー。はい、ということでこちらですね、結果の方出ました。Core i7 の3770 674CB、結構性能アップしましたね。Core i5 の時に 492CB だったと思うんです。こちらの方が、674CB っていうので、かなりスピードアップしたんじゃないかなというふうに思います。ただね、以前やってしまった、もうね、最新の CPU を割と使ってきてきたので、最新というほどでもないんですかね、Ryzen 5 2400G が、これが 792CB、 もうね、そしてゲーミング PC の Ryzen 7 の1700ですね、こちらの方が 1413CB まで出してるんですよね。でまあ、それを見ると半分以下の数値でも、まあ僕の中ではかなりいい数値なのに喜べない、なんだこの感じっていう感じですね。でまあ、スペックアップしてよかったなというふうに思います。はい、じゃあ続きまして、ドラゴンクエストの方のベンチマークもやってきます。ということで、最初はですね、ドラゴンクエストのベンチマーク標準品質 640×480 Window でやってみたいと思います。っていうのも前回もこの設定でやってるからっていう、まあただそれだけなんですが、どれぐらい変化があるのか見てみたいと思います。用意スタート。はい、ということでこちらですね、とても快適、8211点っていう形でスコアがつきました。前回 Core i5 の時に5346点のスコア、まあ快適っていう状況だったんですが、やっぱり CPU が Core i7 になったらやっぱりすげえ上がるんだなっていうのが体感できました。そこでね、今回はさらに最高品質っていう状況でやってみたいと思います。はい、というので最高品質 1280×720 表示方法 Window という形で、試してみたいと思います。いくぞ、用意スタート。はい、ということで、結果の方が出ました。普通4982点、普通です。普通ってどんなんやろ。標準的な動作が見込めるっていうことなので、ドラゴンクエスト10ですかね、これでしたら
非常に快適ではないんだけども、普通に快適に、で普通に快適におかしいな、普通にゲームができるんじゃないかなというスコアになったということだと思います。Ryzen 5ですねのデスクミニ A300 の方が、まあ、13,277点、とてもすごく快適かなっていうのをマークしたっていう形なので、まあそれには全然及びませんが、まあ普通にまあゲームをするにも使えるんじゃないかなというふうに思います。はい、ということでですね、最後に CPU の交換をしましたので、Core i7 になったということで、CPU の温度がすごく上がるんじゃないかなというふうな懸念もありっていうことでですね、CPU の温度っていうのはどうなってるのかなっていうのを一応アプリケーションで確認してみることにしました。 CoreTemp1.14 というアプリケーションで温度を確認しています。念のためにですね、ドラゴンクエストベンチマークをもう一度回して、その時の温度をずっと測ってもらう形にしました。そうするとですね、最大が、62度ですかね、58度、62度、59度、59度という形で、それぞれのコアの温度の最大温度が出てきています。最低温度の方は、まあ、先ほど全てのベンチマークが終わってから温度が下がっていって、33度まで下がっていっているという状況ですかね。というので、まあそこまで温度は上がりすぎていないんじゃないかなという状況になってます。というので、割とうまく稼働してるんじゃないかなという形です。このエンデバーなんとかうまく仕事などに活用できればなというふうに考えてます。ちょっとまあ簡単な動画ではありましたが、今日はどうもありがとうございました。